藤光雄の本コア体験談その4。はい、これは20まだ結婚する前だか21ぐらいの話なんだけど、南田中のアパートに住んでた時の話なんだけど、朝の5時ぐらいにまだ朝日が少し入ってる状況で、やっぱり苦しくて目を開けたら、バーンと顔のでかい黒い物体が自分を見下ろしてるわけね。ほんで、うわぁ、なんだろうと思って見たら、手が大の字になって手首しか動かないし、足が空中に浮いてて、あと首しか動かない状態で、もがいてたんですよね。それはこの絵なんだけど、うんうん、こんな状況で上から見て、これ普通の人が寝てて目覚めた、本田さんが例えば寝てて目覚めて誰かが覗いた、あ、びっくりするよね。びっくりする。誰もいないんだから、うん、それでこうやってとにかく首を左右に振って、うん、大きい気合い出したんですよ、うん、そしたら手がパサッと交差して足がトタッと落っこって、うん、でこの物体がスーッと玄関の方に、この一間の6畳、4畳半かそこらの部屋に借りてたんだけど、スーッと消えていった。だからスーッと消えていって、後に行ったんだけど何もないんだけど、だからこういうのが、多分この部屋に住んでた人は、なんか隠してんだろうけど、なんか死んだんじゃないかと思ってね。朝の5時ってことはまだ暗い。うん。これ夏場だったと思うから、そんな暗くなくて、少し木漏れ日みたくこう入って、朝もやのね、そういう感じだからはっきり見えるわけ。これ。で、調べるとこれシャドーマンっていうらしいんで、影が物体化してるんだよね。で、こういう話もあって。明確な顔ではない。ないの。まあ、全く黒い物体なの。だから、首吊りの話した時のあの、最後の、あの物体みたいな感じ。これだって怖いでしょ。そうですね。誰もいないし。その時はそのお部屋でのいろいろはこれ1回。この時はこれ1回だから。そしてお引越しされたんですか。うん、引っ越して。なるほど。やっぱり嫌でしょ。うん。だから何も来ない人は全然平気なんだけど、なぜか来るんだよね。いい迷惑なんだけど、自分としてはね、こういうのはあんまり好きじゃないし、なるほど。柱時計の古時計の話です。これ骨董屋で買ったんだろうと思うんだけどね、古い時計をかけてたら寝てたらなんか白いのが自分の方に来て、その時はそんな苦しまなかったんだけど、なんだろうっていう感じだったんだけど、まああの、あんまり気にしなかったんだけど、今度は、うちのが、昼間かなんかに、なんか白いもやもやが出てて、うちのは霊感ないから、手で引っかき回しちゃったんだよね。で、それで、その霊がバラバラになったのかもしれないけど、とにかくそういうことがあったんで、気持ち悪いからって、この古い時計は、柱時計は、処分しました。そういう話ね。これはあんまり基礎点結はあんまりないんだけど、そういう経験ですね。時計の下からその白いものが、そうなんかね、この振り子のあたりから、それは奥様も、あ、別の日にうちの家内が一人でいた時に、やっぱり僕はなんか出てるよ、出てるの、こういうふうにやっちゃって引っかけましたみたいだから、じゃあ気持ち悪いからやっぱり処分しようっつって、なるほど、うん、粗大ゴミかなんか出しちゃったんだよ。そういう話もあります。はい、わかります。ありがとうございます。また思い出したら何かあると思うんで。はい、ありがとうございます。